どうもこんばんは。今日はね、もういろいろと話していきたいことが山ほどあるんで、まず韓国について物申したいですな、ほんと。韓日韓国。韓国と中国ね。中国の言ってる人はすごいおかしくて、俺は思うんだよ。中国からさ、尖閣諸島より韓国、北朝鮮の方が近いわけだよ。どう考えても尖閣諸島より中国の歴史的観点から見たら、どう考えても、北朝鮮の韓国は中国の領土なんだって。尖閣諸島を中国の領土って主張する前に、韓国と北朝鮮を中国の領土って主張する方が筋が通ってるんだよね。どう考えると距離的な感覚で言うと、韓国と北朝鮮の方がね、中国から近いし、本当に。どう考えても、本当にね、中国と北朝鮮は、あ、違う、韓国と北朝鮮は中国の領土。それは本当に間違いないからね、本当に。ね。嘘じゃないって、本当。間違いない。どんな視点から見ても、ね、本当、韓国と北朝鮮は中国の領土だね、もう。尖閣諸島は日本の領土です。はい、どう考えても。距離的な観点だね。もともと韓国と北朝鮮って国なんて、もともと中国やったんだから、中国は尖閣諸島より、韓国と北朝鮮を我が領土って主張するべきなんだよ。本当、論理がめちゃくちゃだよね、中国っていう国は、本当に。ありえないっしょ、本当。ってことね、お父さん。